者さんの言うことをどちら信じますか、鈴木さん。お医者さん、これ根拠なんですかね、信じる根拠。なんで信じるんですか、お医者さんの方。ありがとうございます。免許取って、勉強して、ね、免許取って、それなりの道に行ってるって、どんな勉強したかご存知ですか。わかんないでしょ。さっき言いましたね、腰痛の治し方が習ってますよね。花粉症の治し方が習ってますよね。血圧を下げて安定するやり方も、日本の医者は習ってますよね。ね、喘息どうやって治すかも習ってますよ。何を習って、何を習ってないか知らないで信じてるんですよ。だから根拠はないんですね、これです。私も勉強したから分かったことですよ。私もね、これは。で、そのお医者さんの中でも、テレビによく出る人と、テレビに一度も出たことないお医者さんはどちら信じますか。テレビによく出てくる人と、テレビに一度も出てこないお医者さんだったらどちら信じますか。テレビに出る方を信じますよね。これ根拠なんですかね。なんでテレビに出る方を信じるんですか。なんか情報として、ね、目とか映像で情報として入ってくるから勝手に信じちゃう。